难不倒他。啊！哦，好爽啊！土方叹气。鶴見注意は見当たらなかった。別の隊だ。住民の情報によれば、旭川に戻る途中だったらしい。他们又被其他人盯上。だが、このまま旭川の本部に連行されれば非常に厄介だ。白石なんだから勝手に逃げてくるんじゃないのか。今、この哦。殺されて皮を剥がされているかも。本部のどこかに監禁されたら、自力で脱出するには下手。总不可能那么容易的。長倉と家長はここで杉本たちを待て。奴らが到着したら旭川へ向かえ。私とキロラン家で白石を託す。很可靠。監獄に侵入し、直接のペラボーと接触できる。哦，可怜的白石，他们只是要继续利用你。運命の人にあなたはすでに会ってます。誰？あんたは何を売ってる行商人なの？俺は何も売ってない。お連れの方、占い師やってんの。いいね。俺もあんなめんこい子の紐になりてえよ。吃软饭，哦不。いいからま、お金ちょうだい。豆菓子売りがいる。アイヌの小さい女の子を連れた3人の男？ああ、そいつらなら夕張にいたぜ。熊の胆の売りつけてきた3人でさ。不愧是他们。わかるんだ俺。夕張か。やはりな。小樽から最短距離で網走に向かっていくと旭川がある。旭川は軍都と呼ばれる第一師団の巣のような町だ。そんなところは迂回するだろうと思っていた。夕張を通過したということは大雪山系と日高山脈の間を越え十勝へ向かっていったのかもしれない。那这下他们要错过了。おっぱいの意味です。他像被什么 trigger 了一样，关键词。どうか。インカラバをチラチラ見るんじゃない近橋。牛山已经成了阿西花的坐骑了。おお、待っていたぞ。いきなりなんだが悪い知らせがある。なんだ？急ぐぞ。奴らの先回りをする。どうやって奪還する？第一師団が野営しているところに奇襲するか。爆薬で何人か吹き飛ばして混乱させて。アムール川でもそういう戦い方をしていたのか。哦。どうして故郷を捨て北海道へ渡ってきた？それとも？还有他到底知不知道阿西他爸爸的计划？ペラボーと。ノッペラボーの本当の名前は知っているのか？可怜兮兮的。豆菓子売りだ。食べたい。買っていい？豆菓子ちょうだい。他们居然真的让他去买了，这也太……カムイコタン。カムイコタンは神の領域。人間が近づいてはいけない場所だと言われてきた。很湍急的感觉。事故の多い難所で魔人の仕業として恐れたんだ。だからカムイコタンにまつわる面白い話もたくさんあってね。人食い刀の話とか。人食い刀。イペタムさ。イペタムは怪しく光って空を飛び人を襲う妖刀だ。山奥に埋めても深い川に捨てても妖刀は戻ってくる。
哇，这很符合他呢。他就是来逆天改命的呢。救命術は誰？カムイコタン、吊り橋、一体何をしようってんだ。帅呀，老爷子！哦，おいおい、嘘だろ。真的就是直面他们，この人数相手に刀で勝負するってのか？根本不带慌的。足が消えて何名か落ちた。踊れ、助けるぞ。白石命很大的。哦，他又犹豫要不要跟他们回去了。哦不，阿西巴太可爱了。とはいえ監獄とは違うんだ。どんな扱いを受けているか。今この瞬間、皮を剥がされているかも。尾形見てこいよ。お前第七師団だろ？俺は今脱走兵扱いだ。キロランクは元第七師団だろ。俺はカムイコタンで顔を見られた。已经在 RIP 了吗？活宝一个呢。都放弃了。いや、俺は助か哦，他还不想见你呢。白石にはまだ使い道がある。しかしどう助けるんです、あの男なら。山原啊，ほら二階堂、離せ。その瓶を渡しなさい。何の騒ぎだ、月島軍曹。鶴見注意。他是来見恋人的吗？二階堂がモルヒネを瓶ごと盗み、隠れて自分で撃ちまくっていたのです。過剰摂取で死んでも知らないよ。二階堂、ダメだぞ。お医者様の言う要領を守らないと。返して。ダメ。二階堂、ダメ。傭兵の右足燃えちゃったよ。江戸貝君の家と一緒に。足がないと杉本を追えないね。自暴自棄になるのは良くないな、二階堂。ダメだ。二階堂、ダメダメ。家长吗？贺建。鶴見注意殿、誰かいます。もしどちら様？私が何者とな。私は君が担いでいる小銃を作ったものである。これは有坂閣下、お待たせして申し訳ない。有坂、天才的銃器開発者、陸軍中将有坂成蔵。失礼いたしました。元気だったかね、ジェレミ君。そちらもお元気そうで。月岛总是特别的一本正经，有点搞笑。难怪说话都是靠吼呢。
已经栽培了。人脉，这看着有点无敌了。美しさがこの銃の機能を物語っている。売れますよこの銃は。だがたくさん売れればたくさん人が死ぬ。つくづく呪われ现在意识到是不是有点晚了？てしまうんですから。作ったらいいんです。美と力は一体なのです。機能美を追求した結果、強い武器が生まれたのです。美しいものは肯定すべきです。有坂中将が作られた28サンチメートル榴弾砲も美しい兵器でした。28サンチメートル榴弾砲の援護射撃が敵味方問わず若い男たちの体を引き裂き、ゾウモスと血の雨を降らせた。这让我想到了禁剧那个 OP。啊！而且贺建肯定经常用镇痛剂，他头老疼，还流东西嘛，有时候。戦争が道民の仕事を生む。戦争が起き続けなければいられなくなる。まさに戦争。月岛的碎碎念。誰がヒグマを攻めますか？ヒグマ？ヒグマに襲われた部下がいますが、こう言いました。美しい生き物だったと。面白い部下だ。有坂閣下、彼は今ひどく落ち込んでおります。無理を承知でお願いしたい。一肌脱いでいただけないでしょうか。また盗んだな。よこせ。鶴見注意に言いつけるぞ。よこせ。二階堂、貴様に素敵なお客様がお見えだ。月岛这个脸。どうぞお入りください。誰？この人。誰？ねえ、誰なの？怖いよ。这头套。誰だお前。あっちへ来い。神经啊！像哄小孩一样。贺建还是很关心他们的。我去，这是什么早期的那个义肢？有点赛博朋克在上面了。声优也很逗。还有一个不知道哪儿冒出来的没有姓名的角色。鈴川清弘という結婚詐欺師だ。変装の名人でね、網走で知り合った。網走？てめえ、隠してたのか？すべての情報を共有すると言った覚えはないぞ。じいさん、俺にまで黙ってたのか？なーに、網走に行く途中で呼ぶつもりだったまでだ。食えないじじいどもだ。たかが結婚詐欺師に何ができるんだ。詐欺師は頭を使う。暴力で人から何かを奪うような野蛮な脱獄囚と一緒にしないでもらいたいね。それで俺にどうしろって言うんだ？第七師団から白石を助け出す。白石が旭川第七師団の兵のどこにいるの
他们得伪装成可能士兵之类的吧。警者になりすますか。カムイコタンでの一件で警戒してるはずだから、よほどの関係者じゃない限り簡単に教えはしまい。東京の師団の上級将校とかは？いや、軍は上に行くほど横のつながりは強いから、架空の上級将校はバレる。犬堂志之助はどうだろうか。犬堂？網走監獄の天国？似てるのか？似てないな。あ師団に網走監獄の天国と親しい人間がいる可能性は低いが、よほど似ていないと多少の面識のある人間にならバレちまうぞ。大丈夫か？犬堂は厳格で潔癖。規律の鬼と言われながらも個人的な恨みでは多少幽閉する矛盾を持ち合わせている。その心の歪みが顔に現れている。確かに性格って顔に出るよな。ヒグマも狐っぽい顔つきして睨んでくるのは気性の荒いヒグマだって。そうなんだよね、マシリパさん。ダメだ、お眠の時間だ。ならばこれでどうかな。で、網走監有獄点东西。第七師団相手にどうしようってんだ。そう焦るな。俺に考えがある。甚至声音あとは任せよう。啊，宝宝。ほっとけよ。眠いと機嫌が。やれやれ、この子は大物だ。どうした？认识到白石的，对，不能交给坏叔叔。哦。对呀、軍と旭川。帝政ロシアの南下政策に対して防衛整備が急務とされ、第七師団の駐屯と鉄道の敷設により、当時の函館、小樽、札幌に次ぐ東北の中心地となっていた。この広大な第七師団の敷地のどこに？这么大。監獄じゃないから敷地内に入るのは容易だろうが、建物を一軒一軒探して回るなんてできるわけがね。連中の方から白石を差し出させるか。但是感觉这个易容的这个体格不是很像。連行した連中の番号が27だった。旭川に4つある歩兵連隊の一つ。歩兵第27連隊。ここが奴らの兵舎だ。ちょっと待て、27連隊。どうした尾形？いや、お前らアホか。あ、そうだったっけ？ってことは鶴見中尉も同じ連隊か。白石は27連隊が密かに確保している可能性が高い。なぜなら連隊長は鶴見中尉の息がかかった淀川中佐だ。何？網走監獄の天国が私に会いたいだと？一体何の用だ？網走監獄天国。我请问呢？はじめまして。9
其实白石真的是个很有意思的角色，就是尤其是他在他们3人小队里面，他既不像是山原一样拥有不死之身和那样强悍的实力，或者说是像 SC 派一样有非常坚强的意志，他早就习惯了在这种夹缝中逃生吧。他其实本质上还是一个想要活下去的普通人，不管是现在被抓到的第7军团，还是他本身就暂时投靠的土方他们这边，其实一直都是把他当做一个棋子而已吧。其实反倒是山原他们并没有把他当做棋子或者工具人。白石虽然平日里是一个非常耍宝的活宝一样的角色吧，但是他其实我觉得心里还是挺通透的，他肯定是明白的自己的利用价值，他是其实是没有什么太多退路的。但是就算以前山原没有是那样想白石，他现在可能也要开始考虑到底要不要去抛弃这个不可信任的伙伴了。我也很喜欢阿西派还是在不断的影响着山原的这个思维模式，当然本身山原他们也不能说完全信任白石吧，毕竟他也知道白石是干这出身的，就有着小偷的这个身份吧。我就很好奇接下来白石会怎么做，因为他肯定是要去面对这一点的。既然他害怕面对山原，他其实应该也是不想充当这样一个背叛者吧。那这样子唯一的解决方案就是他得去证明自己，他必须要明白自己到底要去归属到哪一边吧，这样可能才能多少补足或者说是平息这山原的怒火。这集也是出现了一个应该比较关键的机械或者说是科学疯子类的角色，这个油板。尤其他掏出那个机关枪的时候，真的能感觉到当时这种科技的发展或者说是狂热的浪潮吧。他的这个疯癫感真的跟鹤见是很同频的感觉呢。他对于这种机械的极端的痴迷，不知道会不会也是一种隐患吧。多少能感觉到冷兵器可能在慢慢的退出淡出这个时代的舞台，也就是土方他们还在坚持着吧。鹤见中尉真的是一个很富有父性关怀的角色吧，就是现在还不能彻底看透他到底是对于这些部下的关心是真心实在，还是说是更多的一种利用呢？我当然是更倾向于他不仅是就是单纯的心理上的一种操控和掌控，像这一集他给二阶堂的这个义肢也像是一种恩赐呢，就感觉更会将他们的关系绑定在一起，因为是他不断的在给他再生的机会。而现在的二阶堂他想复仇的心肯定又被就是推上了一个更高点。如果鹤见真的是不带一点真心的去操控这些士兵，而且这些士兵还是甘愿为他赴死的，那真的也是一种魅力。不过很有意思，在这一场闹剧中，其实月岛感觉还是挺清醒的，他看上去并不是那种非常狂热或者说是盲目的在追随着鹤见，但是他又对鹤见非常的百依百顺，就是什么事儿都帮他，他一直还是非常听鹤见的话，而且是个鹤见非常有力的得力助手的感觉吧。真的感觉每一个角色的设计都很有意思很独特呢。那这视频到结束了，我们下次再见了，拜拜。